この番組は地元和歌山に住む夫婦が紀伊半島の滝を訪ね歩く旅動画であります。紀伊半島には3000近い滝があるといいます。この Google マップを使えば簡単に見つけることができます。行き方がわからない方は経路を検索すればほぼ間違えることはありません。今回の滝は和歌山県田辺市秋津川にある不動の滝、別名赤城の滝であります。この滝には3人の修験者という伝説が残っています。昔上秋津村の木村佐七という男が友人らに商いに行きました。帰り道疲れた佐七はついうとうとと滝の前で眠ってしまったのです。するとこんなところで寝ないで早く帰るがよいと声に目を覚ましました。そこにはなんと尺状を手にした一つ葉の高下駄を履いた3人の修験者が彼を見下ろしているではありませんか。驚く佐七をよく見、修験者たちは天狗のように軽々と崖を飛び降り滝行を始めたと言います。佐七はしばらく感心して滝行する彼らを見ていたのですが、ふっと目をそらした次の瞬間、3人は霧のように消え失せたと言います。これはきっとお不動様が眠り込んだ私に注意してくれたのだと思い、ここに不動明王を祀るようになったと伝わります。別名赤城の滝、滝音が響き渡る中、滝の真横にある不動明王堂に入ると、大きく突き出た天井の巨石に驚かされます。ぜひ滝の横にあるお堂まで登ってみてください。似合うですよ。え、そんなに似合うの？おう。本日、田辺の秘別郷赤城の滝に来ております。水はあるのでしょうか。水はあるのでありましょうか。よいしょ。おお。あるぞ。光っとるな。すごい。5個を差し込むぞ。まあ、で、5個を差し込むぞ。ここになるのよ。
気持ちいいのであります。ここがほんまのあれかな、見るとこかな、上まで見やんかな。ああそうやな、作りにくいんだけどな。おう、不動明王堂であります。え、こっちの、あ、上が不動明王堂で、これは延命寺堂、あ、なるほど、延命寺堂であります。申し訳ないです。おお。ありがとうございました。失礼しました。それでは不動明王堂の方に登りたいと。あ、途中からも見えるのと。妙見大菩薩、妙見大菩薩、馬のおばさん来ております。やっぱりだいぶ、おお、にらんではるで、福心得物が来たんじゃないか、にらんでおります。なるほど、ああ、おがきですよの不動さん、今から3人の業者取り合い、お不動さんを待つから始まる。
ね。
ビューという